As to skeptics, Dictionary Com writes as follows. 1. A skeptic is a person who questions the validity or authenticity of something purporting to be factual. 2. A skeptic is a person who maintains a doubting attitude as toward values, plans, statement, or the character of others. 3. A skeptic is a person who doubts the truth of religion, especially Christianity, or of important elements of it. 4. Especially in the study field of philosophy, skeptic is a member of a philosophical school of ancient Greece, the earliest group of which consisted of Pilan and his followers, who maintained that real knowledge of things is impossible. 5. Or a skeptic is any later thinker who doubts or questions the possibility of real knowledge of any kind. Dictionary Com は会議主義者について次のように書いています。1. 会議主義者というのは、たとえ事実に基づくものであっても、その有効性や正当性に疑問を抱く人を言う。 2. 会議主義者というのは、そのものの価値や計画、他人の発言内容、あるいは他人の性格に対して疑惑の姿勢を維持する人を言う。 3. 会議主義者というのは、宗教、特にキリスト教、あるいはその教義の要素にまつわる事実に疑問を持つ人のことを言う。 4. 特に哲学の世界においては、会議主義者というのは、古代ギリシャの哲学学説においてはピュロン派たちの会議主義者を言う。つまり、真実の知識というのはありえないという考え方に基づくものである。 5. あるいは後の思想家の中では、会議主義者というのは、それがどんなものであれ、真の知識の可能性についてそれを疑い疑問を持つ人のことを言うと。 But now I hereby reckon that the skeptical world is beginning to crumble with a loud noise. For example, in 1952, the so-calledFlatwood Monster incident occurred in West Virginia, USA. Some of the illustrations were drawn by those who witnessed it at the time, and I found that one of them was very similar to the artifact that remains in Maya. Initially, conservative scholars completely denied the Flatwood Monster, sayingIt was just an owl's mistake or a star's mistake. But then, after half a century now, we are able to come into direct contact with information from around the world at home. The artifact discovered in Maya is just one of them. As you see it from now on, I, Hiroshi Hayashi, judge thatBoth show the same NET rather than being very similar. In other words, here again, the skeptics' views have collapsed. Dictionary Com write as follows. 5. Or a skeptic is an any later thinker who doubts or questions the possibility of real knowledge of any kind. Are you...One of those skeptics? が今、その会議主義者の世界は大きく音を立てて崩れ始めています。例えば1952年、アメリカのバージニアで、いわゆる
フラットウッドモンスター事件というのが起きます。アメリカ合衆国ウェストバージニア州で起きた事件です。その時それを目撃した人たちによって何枚かのイラストが描かれましたが、その中の一枚がマヤに残るアーティファクトと酷似しているのが分かりました。当初保守的な学者たちによってフラットウッドモンスターはフクロウの見間違いであるとか星の見間違いであるとか言って完璧に否定されてしまいましたが、それから約半世紀、私たちは家庭の中でいながらにして世界中の情報と直接触れることができるようになりました。マヤで発見されたアーティファクトもその中の一つです。これをそれから皆さんにご覧いただきますが、私はこれら両者は酷似しているというより同一の ET を示したものであると判断しています。つまりここでまた今までの会議主義者たちの見解が崩れ去ったということになります。ディクショナリーコムはこう書いています。5、あるいは後の思想家の中では会議主義者はそれがどんなものであれ真の知識の可能性について、繰り返します、真の知識の可能性についてそれを疑い疑問を持つ人のことを言うと、あなたはその会議主義者の一人ではありませんか。広志林、ハママツシティ、ジャパン。
で、現在のメキシコのマヤでこのようなアーティファクトが見つかりました。それを皆さんに紹介します。Matabe-san asks me if this is a robot or not, but I never be surprised if someone told me that this is a robot in Maya. It's maybe, though I can't definitely say it is so, since there is no evidence to prove it. But we can enjoy a sort of fantasy, and it is more often enjoyable to think it is a robot in Maya than to think it is not.To be correct or not to be correct is not so much important in many cases when we are examining ancient history as independent thinkers. I mean, whatever it is, a more important thing is to weave a unified theory out of ancient history for our future by understanding our ancestors better. I believe this is the ecology. Am I wrong?又部さんからこんなメールが届きました。これはロボットでしょうかと。大変楽しいアーティファクトですね。人体の解剖図のようにも見えますし、ロボットのようにも見えます。人間の衣を着た神にも見えますし、ET にも見えます。見ているだけで楽しくなりますね。が、大切なことは、こうして私たち人間の先祖をよりよく理解することによって、私たちの未来のために過去から教訓を得ることではないでしょうか。またそれが私は考古学だと思います。言いかねると、考古学は私たち皆のものであり、今ではそうした過去を私たち自身がいながらにして学ぶことができます。で、私にはこれがロボットなのか、神なのかはわかりません。しかし、想像力が膨らみます。解釈の仕方はそれぞれですが、それはそれで良いのではないでしょうか。ともあれ、マヤにはこの種のアーティファクトがあまりにも多すぎます。一つずつの謎を解いていたら、それこそ一年あっても足りないのではないでしょうか。大切なことは、要するに、楽しむことですね。なんだろう、なんだろうと思ってるだけでもワクワクしてきますね。そのワクワク感がこうした謎解きではとても大切なことだと私は思います。ということで、マヤで発見されたアーティファクトを今皆さんにご覧いただいています。つまり、あまりにも多すぎるということです。まあ、これらがですね、当時の人間のいわゆる空想力ですね。イマジネーションだけでできたものと考えるのは私は無理があると思います。縄文、土器、土偶もそうですけども、古代の人々は逆にですよ。未来の私たちのような人間に何かを伝えようとして、懸命に見たものを作ったと。私はそう考えています。まあそうしたアーティファクトからですね、何を学ぶかは、実は私たち自身の問題だということです。ということで続くビデオ、少し前に作ったものですけども、どうかご覧ください。Thank you very much and bye for now. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Months forLanding places of UFOs. It's circumstantial evidence that proves it. Mounds or so-called tomb mounds in Japan are not mounds for tombs, but landing places for UFOs. Most possibly, ancient Japanese people made use of them as tombs much afterwards in the history. It's circumstantial but physical evidence that provesWhat I have claimed here is to be so. In Japanese, 日本の古墳は墓ではありません。というとっても楽しい話です。後の人たちが墓として利用したかもしれませんが、少なくとも墓ではありません。
古墳、特に前方後円墳は古代の神々、つまりエイリアンたちの乗り物、つまり現在私たちが UFO と呼んでいる乗り物の発着台でした。そのことをこのビデオの中で状況証拠を積み重ねながら証明します。まず最初に UFO という言葉が一般化する前は、私たちが UFO と現在呼んでいるものは、カメと呼ばれていたと私は考えています。現在、全国の各地の神社や寺で、カメが祀られているのも、その流れの中にあると私は考えています。で、その証拠がメキシコのマヤ遺跡の中から出てきました。で、これがそれです。これはメキシコのマヤ遺跡で、発掘されたアーティファクトですね。円形の物体の上に人間らしき人が、乗っています。操縦していると言ったら正しいのでしょうか。で、右の方を見ますと、どうも頭のようにも見えるんですね。で、亀にも似てると。で、このコンセプトが日本の亀信仰とつながっているのではないかと私は考えています。で、こうした、亀信仰がですね、神社や寺に残っている。ということなんですね。が、様子がどうもおかしいんですね。中には亀らしい亀もいますけども、こうして信仰されている亀は耳があって、口があって歯があると。そういった雰囲気なんですね。で、これなんか特にそうですけども、亀の上にですね、神様が座っている。あるいは菩薩が立っている。ということなんですね。ということから、私は昔の人は UFO を見たときにですね、亀と呼んでいたのではないかと思います。で、これが前で見つかった発掘物。下が日本に残っている、見られる亀信仰ですね。で、この左と右を見比べてほしいんですけども、顔、ですよね、亀の顔。そしてこの操縦の仕方といいますか、乗っている様子が大変よく似ています。そしてこの作り方のコンセプトまで似ています。から、偶然といえば偶然ですけども、それに耳らしきものも表現されています。こういうものを見て、古代の日本人たちは、亀と言ったのかもしれませんね。あくまでもその可能性があるということです。で、日本には亀という名前のつく地名、町、市、がたくさん残っています。これは宮城県の登米市です。今まで縁のあったところをいくつか選んでみました。で、ここはですね、先ほど調べてみましたら、どうもこの辺りは沼なんですね。黒沼という地名があるわけですけども、沼に本当に亀が住んでいたかもしれないということで、いわゆるその UFO っていうという亀とは直接結びつきませんでした。ただここには大変こう奇妙な横穴があります。やはりお墓ということになっていますが。で、次に今度は、三重県の亀山市を調べてみました。で、ここもですね、亀山市ということですから亀と関係がある。すなわち UFO と関係があるのではないかなと思って調べてみたんですけども、直接それをつなげる証拠は出てきませんでした。代わりにですね、ここは大和健がですね、最後を、ここで終えたということでですね。こうした大きな前方後円墳が残っています。そういったゆかりのある地だということですね。で、ここも調べてみましたら大きな昔沼があってね、渡来人が亀を、連れてきたと。だから亀という名前がついたというのも言われています。これが大和健のその像ですね。で、もう一つ、京都に亀岡市というのがあります。で、ここも調べてみましたが、やはり UFO と直接つながるような、話、証拠というのは出てきませんでした。それは無理もないんですね。そうした証拠が、でもそれ以前の話ですからね。UFO を見て亀と言っていたのはその以前の話ですから、そうした証拠が、ないからといって、そうでないとも言えないわけですよね。そして、これが、広島の、能ヶ高知にあります。能ヶ高知のことを亀ヶ丘って言うんだそうですね。これはつい先週調べたので、ついでに取り上げてみました。この能ヶ高原の、頂上付近にですね、こうした、大きな、
岩倉があった。それを利用して、まあ、どこかの会社がホテルを作った。そしてその岩倉をそのまま包み込むようにして、浴場を作ったわけですね。ところがその後、そのホテルが倒産して、現在はこういう形で残っている。この、能川高原のこの岩倉の岩がとても不思議なんですね。まあ、複雑にもう組み込んであると言いますかね。組み木のようにして、まあ、組み込んであるということです。これは下の台座に合わせて上の岩を削ったり割ったりして、このようにして組み込んだと考えられます。で、これ反対側から見たのが右ですね。右と下が、まあ今の上、左上の岩倉を反対側から見たものです。でもこの岩倉を見ますと、今度は前の右の方、もう一つの側面を見ますと、この綺麗にこの、なんて言いますか、カッティングしてあるような感じなんですね。そして今、組木のようになっている岩は一番上にあります。で、ここに残っている、まあ説明書きによれば、1万年以上前に人工的に作られた、築かれたものであるというふうに、まあ説明しています。まあこれだけでは、まあ本当に人工的なものかどうかということは、まあ、断言できませんが、亀ヶ丘といえば、なんといっても、青森県の亀ヶ丘です。もうこの青森県の亀ヶ丘からは皆さんご存知の遮光器土偶が発掘されています。で、この亀ヶ丘と UFO とは関係があったかなかったかということですけども、まあこうした土偶を見る限りですね、大いに関係があったと私は考えています。で、マヤの UFO、いよいよ今日の本題ということになります。今から10年近く前にですね、メキシコ政府が映画を作るにあたって、それまでメキシコ政府が秘蔵していたマヤの多くの秘蔵品をですね、一般に公開しました。まあそれは大変驚くべきものでした。まあこれからそれを、まあ、皆さんに紹介しますが、この後に出てくる特に2つのものに注目していただきたいと思います。まあ、一応、メキシコ政府が公開したものということで、信憑性といいますか、信頼を置いているものですけども、マヤ人はエイリアンコンタクト。マヤ人はエイリアンと接触を持っていたと。マヤ人はね、そういう題の映画だったそうです。で、これから、まあ、いくつか見ていただきますけども、この中には、まあ、これがですね、聖都、中国の聖都の三聖体遺跡の、まあ、アーティファクトの顔に、似てるものが、を思わせるものもあります。で、こうしたものが発見されているんですけども、あまりにもなっていますかね。現代風で、ってか、現代私たちが UFO というものに酷似しているために、いくらまあ、メキシコ政府が公開したとはいえですね、ちょっとこう考えてしまうようなものなんですけども、まあ、その中にこんなものがありました。これは怪物というふうに、説明されています。確かに頭があって、首があって、体があると。まあ、こういうふうに解釈できますが、同時に、こんなものも発見された、公開されてるんですね。で、これはまあ、私は UFO。特にこれなんかは UFO だと思います。まあ、これは誰が見ても UFO なんですよね。まあ、これをサラダとかなんとかという方が無理があると思うんですけどね。日本人ならこれ逆さまに置いて、サラダって言うとしようね。まあ、ここにまあ、その、エイリアンらしき、人物の像が彫り込まれています。で、これとですね、先ほどお見せしました、レリーフと見比べていただきますと、大変興味深いことがわかります。これがそのレリーフです。怪物というふうに、怪獣、モンスターというふうに言われてますけども、これは本当にモンスターなんでしょうか。ということで、今お見せしました UFO、まあまあ UFO というふうに断言していいと思いますけども、比べてみますと、面白いですね。まあ明るいところが窓ということになります。そして、この上の部分ですね。線で書いてありますね。同じですね。斜線でこういうふうに書いてある。表現してある。そしてここに鍵型のその模様が刻み込まれています。同じものと私は見ます。そして下には枠まで作ってある。その枠も同じですね。そして縦線が2本入って、下の枠がある。下が UFO ということになれば、上も当然 UFO ということになります。違うでしょうか？皆さん自身の目でしっかりと確認してください。上は怪物、怪獣ではなくて UFO。そして左右に階段が描かれています。そして下には階段の横筋が描かれています。となると、もうこの階段、言うまでもなく、これはマヤに一般に、遺跡で見られるピラミッドである。っていうふうに考えられるわけですね。横から見ると確かに階段になっています。そして、中央には横線の階段が刻まれています。
で、これは私は、まあ、この二つのことからですね、これはピラミッドの上に乗っている UFO と判断しました。もう一度繰り返しますが、ここが重要です。ピラミッドの上に着陸していると言ったら正確なんでしょうか ?UFO と判断しました。左右に階段、そして中央に階段があるということですね。これはチェチェン一座の、ピラミッドです。91段あるんですよ。まあ、ともかくもこのピラミッドの上に UFO が着陸したということになります。いかがでしょうか?となると、この、まあ、ピラミッドは、UFO の発着台だということになります。で、着陸台としてのピラミッドですけども、その前に、まあ、もう一度、その、話を進める前に、もう一度確認しておいてくださいね。ここが今日のポイントです。上はレリーフです。下は UFO です。それが描かれたレリーフがある。そして下がですね、これがコパンのピラミッドですけども、まあ、これ上から見たとき、これはまあ、日本の前方後円墳ですね。同じコンセプトで繋がっていると考えるのは自然だということですね。まあ、まさに状況証拠ということになります。で、ちょっと寄り道しますけども、空から見たランドマークの話をしておきたいと思います。これはティオティワカンの月の塔です。その月の塔を上から見るとこのように見えます。ランドマークなんですね。つまり、上から見た形を前提として作られているということですね。ギザのピラミッドにしてもしかりです。そしてもっとはっきりしているのが、ボロブドゥールのピラミッドです。上から見ると、まるで的当ての的のように見えるところに注意してください。こうして、まあ、空を飛んでいるエイリアンたちは地上を見ながら、自分たちの目標を定めたというわけです。で、コパンの、これは、ピラミッドです。そして上から見ると、やはりこのように見えます。的当ての的のように見えますね。日本の前方後円墳もそうです。横から見たのでは何が何だかさっぱりわかりませんね。しかし上から見るとこのようなしっかりとした形で現れます。つまり上から見ることを前提として作られているということですね。そして話を戻しますけども、前のこの遺跡に発掘物ですね。これはピラミッドの上に着陸している UFO ということになります。ということを考えますと、世界に残るこうした、まあ、遺跡はですね、UFO の、まあ、発着台だと考えるのが自然だと思います。なあち、空から見ることを前提として作られたものだということですね。ですから古代の人たちは、わあ、亀だ亀だ亀だ楽しいですね。亀が飛んでるぞってね、叫んだのかもしれませんね。亀に見えたのでしょうね。頭もあり、尻尾もあると。この頭と尻尾は私が、つけたものです。そして、下の、まあ、左下の、これが、まあ、マヤで見つかった像。それと同じものが右にありますね。まあ、ついでながら言いますと、以前作りましたように、浦島太郎も、まあ、UFO に乗っていったというふうに考えられるわけです。そして、右の方はですね、今言いました、マヤで見つかったものです。そして、それが、まあ、これは下は、ティオティワカンのピラミッドですけども、こうしたものが、10個前後ありますね。まさに着陸台だということです。という同じ流れの中で、と言いますか、状況証拠的に考えるならば、前方後円墳は、まあ、UFO の発着台であったということになります。まあ、亀が空から飛んできてですね、わー、亀だ、亀だ。で、亀がゆっくりと前方後円墳の上に着陸しました。楽しいですね。その、まあ、コンセプトが、現在のヘリポートと、まあ、同じとは言いませんけども、つながっているということですね。When Mrs. May and her two boys encounter the so-called Flatwoods Monster on the Fisher Farm at about 8 o'clock p.m. on September the 12th, 1952, the being was enclosed in the entire suit, making it the reported 12 feet. The color of the upper and lower torso areas was described as looking like the color of aluminum. Festino concludes this spacesuit consists of various parts described below.
1952年9月12日午後8時ごろ、フィッシャー農場でメイ夫人と2人の息子たちがいわゆるフラットウッドモンスターに遭遇しています。そしてそのモンスターは一般に報告されているように12フィート約3メートル60センチの大きさで、すっぽりと宇宙服で身を包んでいたといいます。上半身と下半身はアルミニウムのように見える色のもので包まれていたといいます。彼らの証言から研究者のフェスチーノは、モンスターが身につけていた宇宙服はつまり次のようなものであったという結論を得たそうです。外側のヘルメットはスペードのエースのような形をしていて、上半身の肩の上にあった。この外側のヘルメットは透明のガラスのようなものでできたバリアーになっていて、それはヘルメットの前面部にあった。ヘルメット全体の大きさは縦3フィート約1メートル、横はその規定部で3フィート約1メートル前後の大きさであった。内側のヘルメットは黒色のヘルメットの内部にあった。それは赤い色をしていて、2つの大きな宝門、つまり銃口のような穴であった。内側のヘルメットはそのモンスターが身につけていたものである。首の部分は衣服の襟のようになっていて、それは内側のヘルメットが襟部が動くと同時に回転するようになっていた。その構造物の上半身は最上部で幅3フィート約1メートルで、腰に向かって広がっていた。その上半身部には一対のアンテナのように見えるような装置がくっついていた。そしてそれは機械的なおもちゃの手のように見えるものであった。下半身部は腰部からさらに下方に行くにつれて幅広になっていた。その底部は幅4フィート約1メートル20センチほどであった。そして下半身部には垂直にかつ等間隔で並んだ太いパイプのようなものがついていた。それらは銀色で消防士の使うホースほどの太さがあったという。そのパイプはその大きな宇宙服全体を持ち上げるための推進装置の噴射口のように見えた。別々の証拠書類や証言を通して、フェスチノはそのフラットウッドモンスターがメイ夫人と2人の息子とさらに他の子供たちからフラットウッドを飛び去った後どこへ向かったかを追跡することができたといいます。そのモンスターは壊れた宇宙船に再び乗った後、エルク川を南西部に飛んでいき、フレームタウン保護区に飛んでいったといいます。そしてそれは約17マイル、つまり約26キロ離れたジェームズ・ノールに着陸したといいます。フラットウッドモンスター事件からちょうど丸1日経った後、つまり翌日の午後8時頃の夜、ジョージとエジス・ヒトラウスキー夫妻は今度はフレームタウンモンスター事件と呼ばれる事件に遭遇したということです。広志林、浜祭りジャパン。
Hello, this is Hiroshihayashi, Hamama City, Japan. We are visited a mystery of the Flatfoot Monster. この事件が気になりましたので、調べ直してみることにします。1952年の7月12日から29日の間にかけてですね、ワシントン市周辺で UFO の目撃事件が相次いで起きます。ジェット機が UFO を追いかけるという事件も起きています。そういう流れの中で7月19日、UFO の編隊がワシントン市上空に現れます。で、この事件で、注意って言いますか、注目すべきは、その当時の映像が残っているということですね。これがその映像です。で、時のトルーマン大統領が、アインシュタインに電話をかけて、どうしたらいいかと、そういった相談をしているわけです。それに答えて、アインシュタインは、絶対に攻撃してはならないと。彼らの知的能力は人間を遥かに超えているから、というようなことを答えたと。そういった話も今に伝わっています。で、フラットウッドモンスター事件がその2ヶ月後起きます。西バージニア州のフラットウッドで起きた事件です。この時、3人の子供が、エイリアン、いわゆるそのエクセトレスティアルね、ビーングに、異星人に遭遇します。そういった事件なんですけどもね、これがフラットウッドです。場所は特定できませんでしたけども、フラットウッドで調べますと、ここへやってきます。田舎町っていうことがわかります。で、ここにエイリアンが現れたというわけですね。で、その事件の、あらましを今日皆さんに読んでいただきますけども、1952年の9月12日のことです。で、目撃した人たちのですね、証言をもとにこうした絵が作られました。有名な絵ですね。よく知られた、フラットウッドモンスターの絵です。で、その時の様子を、と言いますか、概要を訳してみました。ということが、事件の概要です。で、英語にはガンスモークという言葉があるんですね。いわゆる日本風に言えば、火のないところに煙は立たないという意味なんですね。ともかくもこの事件は大きな事件となり、本も書かれ、そして大騒ぎになったわけですね。で、結果的に言いますと、袋を見間違えたんだということで、
事件は収拾したということになっています。まあ、先ほどの、まあ、論評した人の意見によりますとね、現地調査をした結果なんですけども、フクロウは無農家の人たちは見たことがないというようなことを言ってるそうですね。言っていたそうです。まあ、こうした想像といいますか、いろんな絵も描かれ、そしてこの少年たちも写真に収められていると。そして、まあ、見た人の証言をもとにこの絵が生まれたわけですね。で、この事件がなぜ私気になったかってことになります。まあ、気になったかということなんですけども、実は昨日法隆寺を調べていました。これが法隆寺ですね。奈良ジャパンです。で、法隆寺の仏像をもう一度見直してみたのです。で、この仏像を見てですね、この形が気になったって言いますか、思い出したって言いますか、あの、降臨っていうのは、あの、丸い輪になったのと、それからあの、光線を放ったのと2種類あるんですけども、この、まあ、降臨って言いますか、あの、まあ、以前から気になってたんですけども、どうしてこんな形をしてるんだろうってことはちょっと気になってたわけですけども、まあ、ちょっと他の降臨、ハローとは、形が違うわけですね。で、この形がですね、いわゆるまあ、フラットウッドモンスターの背景に、まあ、現地の人たちは、これはあの、スペードの形ってことを言ってますけどもね、スペードの形、トランプのスペードの形のようだって言ってますけども、それと似てる。ってことで、まあ、関連性があるのかないのか、今の段階では何とも言いませんけども、ひょっとしたら、関連性があるのではないかということで、気になって今回調べてみたわけです。まあ、ここでは結論出ませんので、一度ここではペンディングにしておきます。やがてまた証拠が出てきますのでね、その時にまた照合できると思います。で、もう、最後に、あの、フラットウッドモンスターの話をですね、詳しい話がウィキペディアに載っていましたので、皆さんに紹介します。
以上がフラットウッドモンスターの全容ですね。まあ、どう判断するか、どのように考えていくかということは、今の段階では何とも言えませんが、事件そのものは私はあったと判断しています。で、この形が法隆寺の仏像の、まあ、形と似ているということですね。以上です。Thank you very much for watching and see you again next time. Bye!